始まりました。琥珀の夢やっていくぜ。やっていこうぜ。さて、あとはエンディング4。どこだ？2時間何分なんだよ確か。ここそれだ。すごい。それ。いやかもしれんわ。で多分鍵、ね、鍵で見ればわかる。なぜかわかんないけどね。うん。あれでも亮太郎さんのもらってないんだなこのデータ。まあでも見なくていいんだよね今回は。そうだね、見ないで。あのあ、じゃあこっからやる。そうだね、こっからやるか。はい、うーす、どうもー、うん、この冷め切った感じ半端ないでしょ。やってみます。ってことで、あとエンディング4と、うん、エンディング1が残ってるからそれをやっていくんだけど、エンディング4見るよ。まずはエンディング4、すべての間の鏡を割った今なら、望むならこの扉を開けることができるかもしれない。行こう。どうした、ただのあくびしやがって。いや他にどういうあくびあんだよ。ただのあくびって普通だろ。空き瓶で顔ぶん殴りたいか。いなんで俺質問しちゃうなんで聞いちゃうんだよ俺。こうどう答えればいいんだよ俺。え、いや、あやとさん、どうしてここに。そりゃこのこれ結構やったな。そうだ、ね、さてこれさ、望みを叶えるだったよね確か。エンディングを見るためには望みを叶えてやるらしいんだよ、うん、ほう、じゃあ行くよ。へい、選ぶまでも。なんでお前それやるんや。やめろやお前。選ぶまでもない。やるんかい結局。私は本来全てを終わらせるために湖に身を投げたの。それなのにこんな世界に巻き込まれて、余計な情報が入って迷って、もう疲れたの。いい加減にして、こんなに頑張ったのだから、私の望みの一つや二つさっさと叶えて。やっ、お前気合入りすぎやろ。超演技してっから。三代の腕のナイフがアヤトに突き刺さった瞬間、三代の意識は途絶えた。彼女が自分のしたことに満足する満足する間もなく、後悔する間もなく、薄い三代という存在は この死んだ晩鐘から永遠に消え去った。沈黙ですらない、静寂ですらない無。お前奪うなよこら。その中で薄井三代は安らかに全てから解放され、虚無のゆりかごで永遠に眠る。その夢はきっとうつろな白一色だった。長寿こらお前最後の最後にお前最後の最後にはなんかお前横から入ってきて奪うなよセリフ。やめろよお前。いやそういう立場やん俺らって。どういう関係だよ。ん、奴隷と奴隷。うん行くぞ行くぞあれ、じゃあこっから最後本当に最後こっからでしょ。本気でやんなきゃいけない。こっからでしょ。43からでしょ。全部鏡を、それでから今度は一番最後はあれ、なんか違くない？いや合ってると思う。亮太郎さんいなくね？どこ行ったの？ちょっと一回さ、その扉一回調べてみようぜ。そしたら分かると思う。開くよ。ああこのデータじゃないんだな。多分これじゃないんだ。どれだ？その上違うな。その上か。え？やってみる？あ、その上だ。8だ。8だ8。8？ それだ。やかましいな。なんやねんお前。やめろ。それで鍵あるでしょ？鍵2個あるよ。鍵あるから、まあ、ちなみにこの2つのやつのイベントはもう前見たから、そこは全カットして全部見てきて、そっから始めよう。じゃあ行くよ。おしってことでエンディング4を見てきましたよっ。え？ん？なぜかエンディング4もう一回見てきた。そう、2回目2回目、そう、見たかったんだよな。あのなんかやり方違ったっぽいんで。違う、見たかったんだよな。そう、見たかった。エンディング4もう一回見たかったんで。こいついいんだよ。あ、でもいいんじゃない。
玉木さんの話と林蔵のクソジジイの話も聞きに行かなきゃいけないらしいんで、それを聞いてからもう一回さっきのところに戻ってきます。はい、カット。はい、つうことでやっと戻ってきましたぜ。なんかこいつは君臨してるんだよね。そう、なんかもうここ、これで完全にもう終盤だなっていうのがわかる。そうだね。そう。よし。あ、話しかけんのかこれ。一回話しかけてみようぜ。うん。お前ならこの扉開けられるんじゃないか。お前はこの、お前は、うん。お前は世界の奥で似た構造の扉を問題なく開けていた。ここも開こうと思えば先に進めるはずだ。なるほど。ゆずむしは。そういえばミシロちゃん。俺じゃないのかな。取らないで。そういえばミシロちゃん、この扉開けられるんじゃない？ミシロちゃんはこのミシロちゃんは世界の奥で似た構造の扉を開けてたでしょ。ここも開こうと。あ、ちょっと喉のコーティングしなきゃ。それ傷つけてるだけじゃないかな。オッケー。俺思ったんだよね。散々同じエンディング見てきてさ、うん、これでもし間違ってたら泣けるよね。そしたらもうお前を死刑台に送る。お前一緒にやってもお前も送れよ。送られろよ。なんでお前一人伸び送られろよ。お前伸びろ俺キャラってしてんだよ。やはり会いたか。これでお前が次に進む道は示されたな。結局私も亮太郎さんもミシロちゃんに助けられっぱなしになったね。なんで関西弁だったの？ああ、お前抜きじゃとても鏡なんて探し出せなかっただろうよ。俺には、あ、お前には俺の記憶を知る権利がある。いや、知っていてほしい。俺はお前に話すべきことが、そしてお前の両親についての情報がある。私もミシロちゃんに話すことがあるよ。私という人間、そして私が今ここにいる理由と、まあ、玉木ちゃん、玉木さんの娘について。待って、なんだこいつ。出ていけ、アメロ、これ以上荒らすな。主権を返せ。ディアマイ、二人とも走って大扉の向こうへ。出て自分先に行くんだ。だから先に行かせなと。おいおい、追ってきてるみたいだぞ。どういうこと？話し合うとどこか隠られそうな場所まで走るしかない。オッケー、行くぞ。補助よくね。ディアンナイ、ディアンナイ、ディアンナイ、急げ急げ。一本道っぽいよ。でも行った。来た、いいよ。早っ。おセーブできる。これ確実に最後だよ。これだよね。俺らこんなの見たことないもん。よし、じゃあ行こうか。待って、一回話しかけてみね。あ、やっぱり。おっさんにダッシュさせるなよ。死ぬって。死ねよ。ごめん。えつい、とりあえずは逃げ声聞いてみてね。聞く？聞こうか。うん、それじゃあ始めよっか。昔々あるところにおじいさんとおばあさんが住んでいましたと感じていました。ふぅ、とてもボロいお家で、いかにもおじいさんとおばあさんが住んでいそうな家だと感じていました。ある日、お母さんにあそこのお家にこれを届けてと袋を渡されました。私は感じていました。感じていました。いや、ここまで来れば大丈夫か。追ってきてる気配はないね。あれは一体、今のうちに話しておこうと思うの。多分ね、俺がもう妊娠してる。なんで？俺の子だ。お前の子かよ。俺の子だ。誰と？ゆずちゃんだ。はあ。俺の子だ。はあ。私はあれが何者か分かるの。まあ、さっきのクレーズ俺だ。お前か。変態なんだ。なぜ？私は花咲ゆず。15歳の頃に鏡以降で自殺した中学生。私が自殺した理由は、平たく言えば好きだった子に会いに行くため。好きな子がね、鏡以降で誰かに殺されたの。私それがとても悲しかった。だから黒魔術の本をたくさん読んで調べて、死後の世界に行くために自殺したの。その子が死んだぴったり1年後に同じ場所で、そうすればいいって書いてあったから。
多分本に書いてあった死後の世界とは違うと思うけど、結果的にこんな世界に来ちゃった。でもこの世界で得るものはあったみたい。その子ね、いつも自分は存在しちゃいけない人間だって。人間じゃあやめろお前、そこを掘り返すんじゃない。人間だって言ってた。私はいつもなんでだろうって不思議に思ってた。でも分かっちゃった。その子は娘と父の間に、貧野原玉木さんと臼井林蔵さんとの間に できたの禁断の出生を、ま、持つから。あれは日野原今日なんだよお前ちゃんと読めよ。俺も読みたいから。なんでどもるので日野原今日。これちょっと真面目にやろうから本当に。俺お前お前やってるでしょ。エンディング1は俺ちゃんと見たいから本当に、うん、これ俺ここもちょっとスムーズにいきたいから、うん、あれは日野原嘘ちょっと待って、ちゃんと見させて。あれは日野原今日、あんな姿になって今日じゃないからね絶対。いいんだよ、あんな姿になっても今の私ならはっきりとわかる。私の望みはもう一度キョちゃんと会うことだから。日野原今日アイトさんと、それがあんな姿になってしまったこと、そうだね、何か訳がありそうだな。お前笑うなよ、お前ちゃんとやれ。お前笑うなよ。分かった。でも私まだ消えるわけにはいかない。もっとちゃんと正面からキョちゃんと対話しなくちゃ望みが叶ったとは認めない。返せ声が。おい移動しよう、今の状態でチャイムを叩いて。タイヤもクソもない、まずは逃げるぞ。ちゃんと話せ。お前に言われたくねえ。デューン。お前一番避けてんじゃねえかよ。は何がデューンだよ。デューンなんて言ってねえよ、まあ、久々にデューン使ったな。まだ逃げるタイプ行く。えセーブしたよね。あ、一応もう一回セーブ。あ、セーブしてこう。話し終わったからね。そう、うん、いいよね、ここだね。うん、セーブしたないっぱい。行くぜ、ディアンナイだ。あ、まだあんだ。うわ早くね。いや俺はそれでもな、こいつにからは絶対逃げてよ。おう頑張れ。あ、やばい。あー来い。あーあーすげえ、お前すごいだよ、ね、おーすげえ。お前、俺の親指がなんて呼ばれてるか知ってるか。うん、親指。日本のロベルト・カルロスだ。みんなわかんないか。じゃあとりあえずセーブしよう。ごめん、ちょっとなんか昔のサッカー選手だわ。多分次亮太郎さんの話来るんじゃないかな。めんどくさいからそれパスで。え、ああさすがの私ももう限界、ちょっと休ませて。あいつすごい執念だな。俺ならこれだけ追いかけてダメなら諦めるぞ。何もしなくていいっしょ。いや聞けよ。なんでだよ、ね、そこ聞けよ。わかった、それじゃあ始めようか。何俺らがお願いしたみたいな箱で言ってんねんな。お前どんだけ亮太郎さんなんで嫌いなの。いや別に俺全然好きだよ。ああそう、うん、積んでね。逃げ切ったみたいだな。追ってきてる気配ない。この回路もゴールが近いみたい。でも扉そこだからね。うん、この先何があるかわからない。だから今のうちに話しておきたい。俺は戦国亮太郎、臼井三代の夫母、臼井知花の弟だ。そして臼井三代の父、臼井真嗣の部下でもある。うん、兄貴から送られてくる年賀状で、お前の存在はだいぶ前から知っていた。正直可愛い子だと思った。恋愛感情とは少し違うんだが、まあお前を一つの美として認識し惹かれていた。だが先輩からお前の話を聞くと、ここ近年は うつむき塞ぎ込むことが増えていると知った。理由は知ってる。お前が中学校で傷害事件を起こしたことで姉貴がお前を束縛するようになったからだ。そうよ、俺は先輩に誘われたこともあり、本気でお前の力になろうと奮起してた。あの美しい少女が塞ぎ込んでるのは俺としても悲しかった。堂々と言うね。まあ茶化すなよ、最後なんだ。え、だがその矢先俺は死んだ。仕事で行ったビルの火災事故に巻き込まれたんだ。火災？そう、お前の父親と一緒にな。その後はなんと、まあ俺自身もびっくりなんだが、志半ばで死んだ俺は魂となってふわふわとお前のところまでたどり着いたらしい。だから俺が死んでからお前が死ぬまでの1年間くらいずっとお前についていた形になる。これはでも聞いたよな。え、ああ意識っているほどはっきりした意識はなかったから、漠然とそうだったらしいってわかるだけだ。
ごはん。なぜならば写真を見てからずっと俺の中でお前の存在一つの美と完成として君臨していたから、シシナをお前と一度でいいから接したいという望みを抱えていたからだ。それが亮太郎さんの望み。そういうわけだ。つまりもう叶ってる。俺はお前に付属する形でこの世界に迷い込み、そしてこの世界で生前叶わなかった望みを叶えちまった。正直望みを自覚した時点で俺はいつでもこの世界から解放されることができる。そう感じている。じゃあ行っちゃうの？いや、ここまで来たんだ。あと少し。お前の物語が終わるまで見届けさせてもらうぜ。ミシロ、お前が近年苦しい環境下にあったこと、そして今現在、お前は死亡していること、無関係ではないと思う。親を憎むな、とも言わない。だがどうか知っていてほしい。理解も共感も強制はしないが、知っていてほしいんだ。お前の父は、お前と接する時間がなくなっていることを悩み、悩んでいた。決してお前と遺産を同じ天秤にかけていたわけじゃない。お前の母は、いやいやいや、お前の母は父と共に薄い家の遺産という証を受け継ごうと頑張っていた。その力量の調節は間違っていたかもしれない。冷静でもなかったかもしれない。でも悪意はなかったはずだ。きっと先輩と俺が死んだ後も夫と弟を失った悲しみに甘えることなく歯を食いしばって薄いのために戦ったんだ。え、お前の父と母は不器用だったかもしれないが、きっと血の通わない冷血者ではなかった。それだけ知っていてほしいんだ。ま、今言われても遅いかもしれないけどな。行こうぜ、先。お前が開けた大扉なんだ。この先にはきっとお前にとって重要な何かがある。そんなこと言われたら、私は自分の存在をなかったことにするという望みをどこに向ければいいの？しい顔してんの、お前。お前デスノートに名前書くぞ。もうエンジェルノートに生き返るぞ。アンチエンジェルノートに名前書くぞ。やめて。そんなんないからやめて。セーブか。あねえ。さあ。多分編集してさ、20分ぐらいになると思うんだけどさ、1時間撮ってんだな。行こうか。行こう。すげえなんか長く感じるな、ものすごく。開けるか。開けよう。長いようで短かったこの旅は今終わりを迎える。始まる。え、やあ、ハヤトさん、どうしてここに？これ、俺が行こうか。これ本日でもう3回目だからね。ちょっともう1回。それはこの魂があなたの望みを叶えるために必要だからよ。え、ハロー、私無事すべての鏡を割れたよね。何？もうすぐ望みは叶う。そしてこの世界は役目を終えるの。どういうこと？まあお待ちなさいな。今役者が揃うから。来るんだ。役者？来た。はあ。こいつも疲れてんだな。でやんない。この鏡の世界はね、ミシロ中心に回ってるの。ミシロがこの世界の主権を握るもの。かつてある死者が鏡子で願った。自分の存在が、自分の人生が存在しなかったことにしたいと。その願いはとても強く、それを叶えるためにこの世界が、ごめん、この鏡の世界という空間が生まれたの。この世界は彼女の望みを実現するためだけに作られた世界。他の魂は所詮世界に吸い寄せられたハッピーセット。彼女は自分が生み出したこの世界で望みを叶えるはずだ。お前さ みたいな感じでみんなやめてくんね。だっていきなりハッピーセットは言い始めたじゃん。ハッピーセット書いてたもん。でもそれは達成されることはなかった。なぜなら壊れてしまったから。彼女はこの世界を生み出すと同時に記憶も望みも全て失ってしまった。だから目的も分からず、自分が誰かも分からず、世界をさまよい続けるうちに壊れてしまった。それはもう過去の話、終わってしまった話。この世界は役目を終えることもできず、ただ存在し続けた。鏡子の周辺で死んだ未練ある魂を勝手に吸収し続けながら。それが日野原京。
そうよ。この子は今もこの世界をさまよっている。姉さん。そして数年後、ある少女が湖に身を投げた。その少女はなんと世界の創造者と全く同じ望みを抱えてこの世界に来た。そこで世界はその役目を全うするためにこの世界の主権を握る魂を定義し名を押した。その結果創造者と同じ望みを願うあなたが新たな主権者となり、創造者は主権を失った。いわば世界が叶えるべき望みはそのままに、中心に立つ者だけが上書きされてしまった。私がこの世界の主権を。あなたに嫉妬するおまけの有造無造、いや未だに壊れた過去の主権者を主権と主張する。世界の一、もしくは壊れた彼女自身があなたの行く手を邪魔したこともあったかもしれない。お前笑うのやめろや。笑ってねえよ。お前にやけんのやめろ。そしたらそれでもあなたは何週間も何ヶ月も迷ったりせずに全ての鏡を割ることができた。鏡という形で具現化した過去、いわばあなたの奇跡を割って砕いて消し去ることができた。それは他でもない、あなたの行動を記憶した私が証明するしていたね。うん。でもまだ全部じゃない。この男の魂はあなたの人生を完全に抹消するために絶対に必要。なぜならあなたにとってこの男の存在は大きすぎる。この男の魂を抹消することなしにあなたの人生の抹消はなし得ない。だから他でもないあなた自身が無意識のうちにこの世界に彼の魂を縛りつけていたのよ。彼をその手で殺すために。マスカヤトさん殺せっていうの？別にいいでしょ。確かに一瞬罪悪感はあるかもしれないけど、その後すぐあなたという存在はなかったことになるんだし。ふっ。ミシロちゃん、君は未だ苦しみ続けているんだね。君はやっぱり姉さんに似てるよ。魂になっても姉さんと同じ望みを抱くなんて。僕を殺せば君を悲しみから苦しみから苦しみから解放される。決してなお続く葛藤は終わりを告げる。君の世界だ。君が選ぶといい。私わからないの。どうすればいいのかわからない。ここに来るまでにたくさんの障害を乗り越えてきた。自分の過去を振り返って、そして消してきた。でも私は本当にこのまま存在をなかったことにしてもいいの？思えばつまらない人生だった。楽しいことが一つもなかったとまでは言わない。しかしもう一度同じ人生を歩みたいかと問われれば、私は間違いなく全力で否定できる。むしろどちらかといえばもう全てが嫌になったので、私の人生が初めから存在しなかったことにしてほしい。これは最初のセリフだ。それでも私はお父さんとお母さんの不器用さを知ってしまった。私の存在を大切に思い、この世界に来てまで励ましてくれる人の存在をしてしまった。それを全部初めからなかったことにしてもいいの？それだけじゃない。ゆずとさんを見て思ってしまった。仮にさんの人生が初めから存在しなかったことになったら、ゆずの思いはどうなるの？黒魔術なんてものに迷走して自殺までして、その後も何年もこの世界をさまよい続けて、そうまでしてようやく叶えたユズの望みはどうなるの？私は選択する。望みを叶えるか叶えないか。来た。でもそれは彼女もサンもしっかり見届けるべきもの。ザンから受け継いだ世界と望みなんだもの。私が断片的とはいえ、鏡をめぐってサンのことを知った私が鏡の役割を果たす。ん？アイトさんもユズもいる。これだけ3に関する要素が揃っていれば、後ろ3の記憶を取り戻すことができるはず。まあ確かに少しくらいはね。ほほんとに姉さん、記憶聞いて。日野原巨さん、あなたは思い出すべき。自分の出生を、自分の死を、自分を愛してくれた人を。これ戻んの？ミシロは話した。自分がこの世界で見聞きしたこと。玉木という母がいて、林蔵という父がいて、自分が生きてきた日野原家の家族がいて、ゆずがいて、そのすべてを知り得る限り、うつろの鏡として話した。お
なるほど。この感覚、久しぶり。うつろちゃん。ほら、うつろだ、やっぱ。バカね、ユズ。これ声変えてるからさ、なんかちょっと。私が死んだら、私のことは忘れてって言ったでしょ。どうせお前、俺も声かけな変えなきゃいけないじゃん。無理だった。ダメだ、やめとけ。なんでだよ、お前。姉さん、なのか。そうよ、アヤト。結局あなたまでこっちに来てしまったのね。私はあなたに主権を譲ったつもりはない。今なおあなたを殺して主権を力づけで奪い返したいと思ってるわ。望みを思い出して今だからこそなおさらね。母も実の父も私自身も全部消し去りたい。でも仮が一つできてしまった。あなたがいなければ私は永遠に壊れたままだったこともまた事実。好きにしなさい。私の気が変わらないうちに。うわ、これはかん叶えようか。か叶えるの？叶えないの？叶えないんじゃないの？はい、もうなんかここでミスるのもあれだから、ちょっとちゃんと見てきました。望みを叶えない。いきます。はい、行こう。叶えない、叶えられないよ。そんなこともうできない。お父さんの密かな苦悩を、お母さんの苦しい努力を、良太郎さんの風変わりな思いを、なかったことになんてできない。それだけじゃない。鏡を一つ割るたびに関わってきた人たちの世界から私が消えていく。そして綾人さんの世界からも私という存在が消える。それじゃあ綾人さんは何のために死んだの？玉木さんは何のためにアクセルを踏み抜いたの？確かにも。私だけならいい。でも周りの人の思いを私が操作する権利はない。それはもう私の望みじゃない。本当にそれでいいの？あなたが何を考えようと、あなたが何をしろと、それで何かが変わったらかったらね。それでもあなたは望みを捨てるの？捨てる。そう、私、鏡の世界は試験者の願望放棄を受理、その存在意義を終えることをここに宣言する。え？この世界が消えるのは試験者の望みが叶った時と、試験者が明確な意思を持って望みを放棄した時。虚ろの時のように宙づりになったりはしない。じゃあみんなここで消えるの？ミシロちゃん以外はね。ん？結論から言うと、君はまだ死んでいない。え？マジ、お前一言一言多いな。なんで？お前一言一言多いな。なんで？一言だけのセリフが多いな。そういうこと？なんかさ、合いの手入れてくる感じうぜえわ。普通にセリフ読んでるだけだけど。もちろん魂は体から離れているよ。だがまだ体は死んだわけじゃないんだ。あなた入水自殺したでしょ。運悪くそれ通行人に見られちゃってるのよね。すぐに通報されて意識不明とはいえ救出されちゃってる。救助されちゃってるわけ。自殺未遂ね。ミシロちゃん、君の魂はこの世界が消えたら強制的に体へと戻ることになる。でもこの世界でやってしまったことは帳消しにはならないんだ。君が鏡を割ることで抹消した前世生前の記憶の結局生前の過去の記憶はもう二度と生前の君には戻らない。望みが叶ったわけじゃないから過去そのものは消えないが、君の記憶からは消える。僕とこうしてわずかに言葉を交わしたことは覚えたままかもしれないが、僕と湖で出会ったりしたことは、それでもこの世界から旅立っていく過去を持てるかい？一度生きることを諦めてしまった世界でもう一度生きられるかい？生きる。だってまだ死んでないんだもん。アヤトさんが守ってくれた命、そう簡単に無駄にしちゃいけないと思う。実際無駄にしたんだけどね。最初はね、宇都郎さんから引き継いだ望みを捨てることでゆずの思いも救われると思うから。そう、それなら安心だ。姉さんの望みの是非は僕には分からない。でも君は試験者として選択してみせた。おこがましい言い方かもしれないけど、姉さんの分まで生きてほしい。
その望みは捨てることは正しかったもんだと証明してほしい。姉さんの分まで笑ってほしい。それが僕の夢でもある。頑張ってみる。お前に価値を感じる人間はいる。お前が死ぬことで悲しむ人間はいる。いびつかもしれないけど俺だってそうさ。案外世の中そう悲観するもんじゃないぜって感じでお前を励ますつもりでいたのさ。大したやつだよお前は。もう十分立ち直ってるじゃねえか。自分の望みだけじゃない、俺やゆず、そしてうつろの望みまで思い出しちまった。男良太郎、もう多くは語らないぜ。帰ったらできれば兄貴と仲良くな。うん、もう少しだけ向き合ってみる。みしろちゃんありがとう。みしろちゃんがいたから私は記憶を取り戻し望みを思い出せた。そしてうつろちゃんの出生と最後を知ることができた。うつろちゃんと言葉を交わすことができた。もう満足だよ、本当に満足。生き返り生き返ること、みしろちゃんにとって幸せなことばっかりじゃないかもしれない。でもみしろちゃんならきっとまた歩き出せる。この世界であなたに救われた人はこんなにいるんだもん。みしろちゃん、よかったら私のお墓にお線香でも備えてよ。挨拶だと思ってさ、だとでも思ってさ。うん、きっとお墓探して参りに行く。きっと壊れてしまった時点で私の負けだったのね。もう悪がきはしない。結果を受け止める。でも決して満足なんてしてない。私を姉と慕ってくれた綾と、そして私を必要としてくれたゆず、最後に改めてこの二人にちゃんと挨拶できたのは私にとって幸いなこと。それでも私は玉木という女と林蔵という男を恨みながら消えゆく。それくらいの自由許されるでしょう。そりゃな、うん、あのじじい。そうね、あなたの世界勝手に奪ってしまってごめんなさい。やれやれ、7年も待ってこういうオチなのね。まあ試験者が満足ならそれでいいか。うつろさんもちゃんと天国に行けるの？天国か地獄かは知らないけど、この世界から解放されて行くべきところに行くわ。それならよかった。あなた一応試験の泥棒猫だもんね。みしろちゃん、帰って落ち着いたら僕のアトリエに行ってごらん。実はまだ完成ではないんだけど、いつかの君をモデルにして見てほしいんだ。うん、楽しみにしてる。どこまで記憶を失っちゃうのか少し怖いけど、この世界での出来事は失わない。ここから始まる出来事はもうなかったことになってしない。帰ろう。はあ。その後私は病院のベッドで意識を取り戻した。本当に助かってしまっていたらしく、私の魂は鏡の世界から生還した。そばにはお母さんがいて、ここ数年見たことがなかったがような顔で私を見ていた。ミシロ、気がついたの？よかった、ああよかった。本当にもしあなたまで失っていたら、ごめんなさいごめんなさい、私があなたを追い詰めてしまった。お前台無しにすんね。ダイナスちゃんとやってんだよ。顔ふざけてるやんけ。それ言ったらおしまいだよ。私の自殺未遂を受けてお母さんは丸くなり、これまでの厳しい態度を謝罪してきた。私の頭はひどくぼんやりしていて、この人が自分の母親であり、ある時からとても厳しい人になってしまったこと、それを事実として認識するだけで精一杯だった。そして認識すればするほど、ぽっかりと空いた記憶の穴から母への恐怖と不安が湧いてきた。でも大丈夫だよ。良太郎さんからお母さんが薄井家の重圧と家族の度重なる死で精神的に疲弊していたこと、それを受け入れた今の私にとって、お母さんの細い手に自分の手を重ねることは容易だった。私の脳には記憶障害が残り、過去の出来事の多くを思い出せなくなってしまった。彩人さんという大切な人のことは覚えているが、その人との具体的な思い出は何も覚えていなかった。ただ鏡の世界での会話はしっかりと覚えていたし、私はそれでも十分温かさを感じられた。ゆずや良太郎さんのことははっきりと覚えていた。多分鏡の世界での接点しかないからだろう。うずい、みしおちゃんだね。
めまして。私は日野原誠一というものだ。私が退院してから数日後、一人の男性は私の元を訪ねてきた。これ泣けたんだよ。これ泣けるんだよ、マジで。その名字には聞き覚えがあった。ひょっとして、あやとさんの？ああ、あやとと仲良くしてくれてありがとう。この日野原誠一という男性は、あやとさんのお父さんだった。つまり、玉木さんと結婚した人であり、うつろさんの血のつながらないお父さんでもあった。これを私の口から言うべきかわからないんだが、君が意識を取り戻してくれて本当によかった。君とあやとを襲った暴走車、あれを運転していた人物は、もういない。鏡湖で炎上した車の中から焼死体として発見されたんだ。玉木さん、この人の妻のことだ。だが私が玉木さんのことを知ってるのは誠一さんからすれば不可解なこと。余計なことを言って彼を混乱させるよりも黙って聞くのがいいと思った。彼女は私の妻だった。専門学校時代に知り合った。絵が好きで奥ゆかしくて少し世間知らずなところがある。笑顔が眩しい女性だった。そんな彼女が不幸の果てに犯してしまった最後の罪、許しやってくれというつもりはない。でも、もしよかったらたまにあやとの墓には行ってやってくれないかな。もちろんです。あやとさんだけじゃない、宇都郎さんや玉木さんの墓にも今の私なら祈りを捧げることができるだろう。いいっすね、これいいっすね。俺どんどん声枯れてきてるけどさ、いいっすね。おっ、あちょびですね。とても懐かしい感じがする。あやとさんの絵見よう。ちょっと細かく見たい。俺ちょっと細かく見ていこう。なんか色々あるんじゃないの？見る？ちょっとなんか他なんかじゃねえのこれ。ああ、うん、コレクション変わってないよね、ここら辺は。ああ、ああ、ああ、まあここの消化器はないからね、もう。ああ、よし、じゃあ見ようか。ああ、ああ、置かれたキャンバスを見てみようか。これ多分ミシロちゃんの絵描かれてんだよね。はいにするよ。はい、おこがましい言い方かもしれないけど、姉さんの分まで生きてほしい。その望みは捨てることが正しかったんだと証明してほしい。姉さんの分まで笑ってほしい。それが僕の夢でもある。うわあ！日野原綾人、巨悪の夢。琥珀の夢だ。琥珀の夢。あれなんでしょう。あやとさん、もう夢じゃないよ。動かなくなったんだけど。動いた。うわ、やめっちゃいい。待って、これこれめっちゃいいじゃん。もうこれ歌あったらすごくいいと思う。だからちょっと聞こう。でもすげえわ。もう本当になんかお前とやるやつってさ、すげえいいやつ多いよな。なんか最終的にものすごく感動するよね。多い。なんかさ、俺もさ、ね、もうさ、なんかさ、ただ鼻水出てるだけなんだけど。あれ、このあれでしょ、名前って、ゲームの名前って、うつろちゃんと、みしろの夢ってことでしょ。みしろの白でしょ、そう。の夢。聞こ？聞こ？聞き入る。
ばいな。これやばいわ。めっちゃいい。これやべえわ。あ、何？この人の絵画展、前から来たかったんだよね。え？もしかしてあやてぃ？記載、薄い林蔵の血が流れてるのかな。やっぱり、あ、あ、え？ミシロちゃんが、え、待って、いや、俺も最初は林蔵式のタッチかと思ってたんだけど、この人画流なんだよ。林蔵の絵と雰囲気が全然違うんだ。へえ、そうなんだ。それは意外。じゃあ20代の若さにして画流で上り詰めたんだ。もしかしてさ、七光じゃないんだぜ、彼女の描く絵は。実際林蔵は写実派だけど、彼女は印象派なんだよ。待って、これもしかしてミシロちゃんじゃないの？だよな。ああ、そうなんだ。鏡の世界なんて林蔵式にしては妙に抽象的な、抽象的な展覧会名だと思ったんだ。ま、百問は百問じゃなくね、百なんだっけ、百分は一見にしか、百分は一見にしかずだ。実物を見ればすぐにわかるさ、彼女独特の絵の雰囲気が。それもそうだな。そうなると画然楽しみになってきた。彼女の絵の中でも最高傑作と名高いあの、なんだと思う名前。いやー、俺は言わない。俺ちょっといい、でも間違ったら恥ずかしいからちょっと見たい。いや、俺はもう言っちゃっていい。何？紅白の夢だと思う。うん、うん、はい、行こう。ああ！やったー！おめでとう、みしろちゃん。いいな。これいいな。終わり方素晴らしいな。おお、これいいな。いや、ちょっとコントローラー投げちゃったよ。こんなんいいわ。こんなんもいいよ。もうすごい。いいな。ほんといいよ。こういうの。こういうの好き。で、これからのこの BGM ってもうさ、もう死ぬほど泣くよ。これ普通に一人でやってたら泣くよね。絶対泣くもん俺。全然泣くよ俺。はーい。とか最、すげー録画した今回。休憩挟んで1時間20分。すげー撮ったな。すげえ、最終回だっけ1時間超えるっていう。ああ、いやー、もうね、もういいよ。もうもう泣くな、このまま寝て。これ泣くな、これな、これ泣くわ、これ泣くわ、これはね泣くわ。終わろコーナー。俺ちゃんときっぱりとこう。ありがとうございました。はいえはいえ、え、はいえ、じゃあお前ちゃんと締めろよ。いいよ。今回琥珀の夢という実況をしてみたんです、してみた、したんですけど、ね、やっぱりね、自分の手元でこう実際にこうプレイしてやるのがね、まあ一回見たっていうのもあるけど、結局はまあ自分でやってからね、もうそっからもう泣くから、泣けるから、一人こう自分でね、うん、何言ってんだろうな、何言ってんのか分かんねえ。まあ締めれねえなら締めれねえんだよ。いや、もう次の実況でお会いしましょうって話ですよ。お前、お前、うん、まあ、はい。はい、どうぞ。でね、今回、琥珀の夢というね、このゲームを実況させてもらいまして、テリヤキトマトさんありがとうございます。今回ね、また、素晴らしい作品に一つ出会えたんで、これからね、実況していく動画も、まあ、たくさんいいやつがあると思うんで、もう何言ってんだろうな。終わった終わった終わった。オッケーオッケー。お前寝てんじゃねえ、お前ぶっ殺すよ。よっしゃ、終わりましょう。ってことで、よし、次回作でお会いしましょう。バイバイ。さよなら。だね。さよなら。